なぜこんなに暮らしが苦しいのか。この物価高、本当に仕方のないことなのでしょうか。物価は上がり続け、給料は思うように伸びない。円安と物価高が日々の生活を脅かしています。私はこれまでもこれからも食料品の消費税ゼロを訴え続けます。生きるために必要なものにこれ以上の税金はいりません。国際法を遵守し、武力による現状変更を許さない。分断と対立を煽らない。真っ当な政治を貫きます。私は東京都議会議員として、そして国際企業の経営者として、現場と数字、その両方に真剣に取り組んできました。仕組みを変えてみんなの暮らしを前に進める、その覚悟で仲間たちと一緒に国政に挑戦します。鈴木烈、あなたの生活を支えたい。暮らしに届く政治を諦めない。